はい、おはようございますじゃなくてこんばんはに近いですね。みんなこれほら割引を買ってまいりました。で、割引になってるのを見ると、あ、これ天ぷらに麺じゃねえなってだんだん思い始めますよね。これは明日食べましょう。で、魚は明日、イカは焼いてみようかな、どうなるかね。で、シャモですね、シャモもこれ唐揚げしちゃおうと、昨日もやりましたよね笑っちゃいけねえよね。で、今日は何をやるかっていうと、あれ、揚げ物をやっちゃいますね。それで、この牛のしゃぶしゃぶ用お肉がございますので、これを使ってニラですね。ニラがね、今日はニラが安かったからなお買ってきました。なんか3つで100円とか、これ安いね。ビールだけどね、ニラはなかなか食いづらいですよね。ニラね、いいニラですね。1個30円だから、これ嬉しいね、嬉しいね。これがあれだよね、あのカブの菜っぱですね。あ、いけねえ、忘れ物した、忘れ物しちゃいましたよ。このカブの菜もうダメだね。すぐに漬け込むか煮るかしないとダメですね。ニラ、ニラだよね。ニラに白菜だよね。白菜、ニラ、白菜で、ニラ白菜でスープですね。それでこっち側だ、これが大変ですね。結構傷んでますね。これはお昼食べた、焼きそばのあまり、こういういろいろと散らかっております。よいしょ、散らかっておりますが、あんまり気にしないでいいですね。でも跡形もなく面倒だよね。人生において跡形も面倒なものはない。ミンク出ちゃったね。こうやってちょっとこう軽く拭ってやって、こう火と場所を入れておきます。あとでこの人たちは消えになります。まずは今料理作るのが最善の最新の目的なんで、ね、おばあちゃん大好きだったお皿よいしょ、ね、これはおじいちゃんの買った朝ごはんをね、朝ごはん用意にしました。最近ちょっと取り気味なんで、どうしようかなと思ってたら、全部からの申し出がありまして、ヨーグルトでいいみたいな。あんなご飯じゃねえよーって言うと、ちゃんと出てくれば切っちゃうからね、もったいないっていうか、申し訳ないって思っちゃうんだよね、人間ってのはね。またほら、必ず食わなきゃないって言われたから、これもまた次の本の次第にもなります。食わないじゃないなんてことねえんだからさ。給食の時間に休みまで残されて、みんな食わなきゃいけないって強制されてた世代って言いますよね。僕なんかもそうだけど、あれっていつ頃からああいう虐待系でやめられたのか、まだやってんだろうか。すごく体の小さい子がいて、いつも残されてましたね。でもうみんなこうお掃除始めるのかってなってる時に残されて、かわいそうでしたね、あれね。関西だよね。拒食症の人をなんか放置して無理やり食わしてたっていうのがニュースになってますよね。犯罪だよね、あれも平気で、なんか、この時病気だからって言って、治療の名目で、ひどいことするっていうのは、
ですね、人類の歴史の当たり前の一断片のようですね。自分と違う人間をこう容認できない社会っていうのがおかしいですね。はい、では何からいくか。はい、こっちね、魚焼くのは明日なんで、明日の明日で OK と。ここに天ぷらをあげなきゃいけないんで、これはここでいいね。だったら入れていきましょう。洗わなくてもいいや、これ場所で。時間がかかるからね。お、まゆちゃんが吠えております。まゆ、ほら、ほら。お客さん来て話し始めちゃいましたね。面白いさんなんですね。楽しいですね。はい、じゃあ次はあれなんだよね。地域の防災のメンバーになっててさ、防災役員のさ、俺が一番災害をもたらしそうなのに、そんなのやっていいんかよとか言わせるんですけどね。はい、油入れました。今日はね、キスの半身、キスの開きと、あとなんだかこうあったんで、あれをやっつけちゃいますね。ただこれは後でも構わないんで、揚げたて食べたいからね。ということは汁の方が先になりますね。汁汁をまず味噌汁、まあある味噌汁はこっちに移しちゃいましょう。味噌汁移しちゃって、よいしょ。まゆちゃんうるさいよお前。はい、味噌汁うるし、タケノコとニラと豚肉でついちゃうんだね。まあ今日ここまででいいかな。あと夜にしよう、天ぷらは。どうせもっと遅いんだよね、みんな食べるのが。焼けもやってしまうかな。ちょっと楽しみだよね。よし、ふいした。
ほいさ。ほいさ。ほいさ、ほいさ。なんか今日早いですよね。ちょっと仕事がうまくいってる。はい。こうやってね、これ逆さ蓋をして、冷蔵庫ですね。ニューロン、ニューロン。あっという間に終わりますんでね。はい、ミラね。ミラはね、もうなんていうの、この主張が強すぎるから、もうミラが入ってるなって感じのようでね、なんかまるで俺みたい。なんだそれ。ちょっとね、ニラじゃないとできない食べ物も、餃子とかニラ玉。餃子とニラ玉だけかよ。でもなんか、これうまいってことはいいんだよ。それがいいんだよ、うまいってことは。はい。で、どうしようかな、塩味にしようか。なんかこの間から塩味付いてますよね。シュルシュルね。これはもう、どう、はい、そしてタッキャの顔ですね、タッキャの顔、タッキャの顔。どうしようかね、ちょっとこれは柔らかいところを使ってやりたいよね。ごめん、使っちゃおう。だんだん少なくなってきたんで、ね、大事に大事に使っていいんだね。で、出したら必ず水を変えるとね。これはでもこの常識です。分かってますか、タケノコの常識ね。ゴリッパゴリッパ、パチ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 。貴様、なんだって感じね。で、3日前ぐらいに作った煮豆があるので火をかけましょう、うん、悪くないね。煮豆はね、悪くなるからね、気をつけてね。これすぐにわさって入れてやるといいんだね。うん、うまい。こっちはしょっぱいですね。みんなと手の甲をね、こうやって離してあげましょう。
話せなんだよこれ。スープはね、鶏ガラとこのシャンタンスープをね、使いましょうね。鶏ガラだけでもいいんだけどね、シャンタンスープ入るとちょっと豚の感じが強調されますね。これで OK だね。まだあるから、間に合ったらよし。うん、おう、うめえうめえうめえぞ。もうちょいこれ入れちゃおう。これもう味は OK ですね、多分ね。これ最後に豚を入れてシャブシャブ肉入れて卵で閉じます。これで OK。 よいしょ。うん、うまそうじゃろ。うまそうなんじゃぞ。豚肉に油を組んで、そしたらもうどんと炒めるかね。よいしょ。それでニンニクです。ニンニク、ニクニク、ニンニク、ニクニク、ポポーってやつですね。はい。昨日シソのカツオが作ってるんだけど、ニンニクが入ってなかった。ね、ここね。ここにニンニクを入れて、今日もう一度食べちゃいましょうね。よいしょ。ちょっと弱火にしましょうかね。これ漬けになってますからね、ニンニクは潰さないで細かくして食べます。そっちの方が美味しい。こんなもんでいいよね。で、これをこっち入れちゃって、もうちょっとポン酢出しておきましょうかね。うん、これで十分。
うまいやで、これが、これがうまいやで。インクがね、こう、うまみ、辛みみたいなの出てくるんだけど、そんな辛くないですね、これね。OK。で、こっちですな。これが。おー、いい感じですね。タケノコはやっぱしょっぱにするね。はい、しゃぶしゃぶの牛肉が入ります。それで一煮立ちしたところで卵で閉じちゃいましょうね。みんな幸せだこれで。おお、いい感じ。これで大体おじいちゃんの方は出来上がって、僕らはもうちょっと後で食べるので、その時にまた天ぷらをしないといけないかな。まあ、一個だけキス、天ぷらしちゃいましょうか。しまった。火つけるの忘れてたぜ。いいやつもいいやつ、忘れてましたね。まあ、揚げたてやればちょうどいいよね。よし、これガラガラと煮立ってくれば卵が入って OK ですな。はいはい。うん。ああ、ニラの香りがすごいね。胸が痛い。今喉が焼けるところでした。いい感じやね。ちょっとガンラガラガラと来てもらってね。ガンラガラガラ、ガンラガラガラ、ガンラガラガラ。このアクをね、吸ってくれるんだよね、卵がね。はい、OK ですね。うん、うまそうじゃな。はい、いいでしょう。これでおじいちゃんのスープもできましたね。うん。では、あ、いかん。忘れてました。ね。葉の部分を入れちゃいましょう。はい、そしたらこれから、キス点をして。はい、かんの飲み漬けってのありましたね。これ焼いちゃいましょう。うまく焼けるかな。前焼こうとしてうまくいかなかったという人生の辛い思い出があるんですけどね。まあいいやないの。やってみましょう。確か失敗するんだよな、これな。細かく切らなきゃダメなんじゃったんじゃないかな。こう言っても。はい、じゃあちょっと行きましょう。で、こっちですな。これはあれですね、そのままキステンを作っちゃうだけですね。キステン、
あ、ちょっと生臭くなってるね。しょうがないね、半額なってんだからね。それちょっと悪くなってなきゃ申し訳ないよね、定価で買ってる方に。すいません、まあ謝りましたね。キス店、キス店、これやっぱりね、あの一匹丸も買ってきてさばくの大変根性がないやつと怒られましょうが仕方ございませんな。ね、しょうがないよね。はい、こうやってね、僕がいたあの平の上でも大変だよ、こんなのうちさばいてたらとか言ってましたからね、社長はそれお前の商売でしょうかって言っちゃいたくなっちゃうよね。あ、そうだけどね、しょうがないですよ。これちょっと水でダボってやってそのまま揚げちゃえばいいだけですね。これ簡単なのに200円ぐらいだから6匹で200円でしょ。続いてそこそこうまいからね。今日はこのキス天と、もう一個は唐揚げだね。この日は唐揚げだね。なんていうんだろう、なんとかカレー。一緒にしてみましょう。うん、こっちはそんなにひどくないですね。でもこれちょっと刃物入れないとダメだね。これ熱すぎるからこう観音開きにしないとダメですね。じゃあ観音開きをしてみましょうか。このスパーク出番だね。シーボルトでやる人もいるんだろうね。片側から骨まで届かしてやって、でその後で身をこうドアで開くようにね、観音開きにするようにやるんだそうですね。これ一回その、僕の一緒に働いてた人に教えられましてね、平野屋でね、惣菜部門の人。でも僕全然うまくできない。頭は頭でやっちゃいましょうね。こっち側もやってみるか。こっち側もこんな風にするのかな。違うな、こういう風にはならなかったぞ。人生ってのはこういうもんだよねどういうもんだよ。で、粉を、あ、いや、塩はすんの忘れてる。これちょっと塩多すぎ、あ、いかん、塩多すぎた。まあいいや、人生そんなもんよな。人生出ました。これパリッと揚がってほしいよ。このままボンっていきますからね。このままブン、このままブン。このままブン。ちょっとちゃんとこっち痩せてる。こういう風に切るだけでいいかもしれない。こっち観音開きはもうちょっと太ってるやつじゃないとダメだろうな。まあいいや、このまま分ということで。よし、お、ピピピピ来ました。
もうこれ粉このぐらいでいいですけど、さっきの卵のところに粉入れて、水入れて、乱暴だね。あ、こっちに水ダバっていってもいいかな。要するにこいつらがなんだっけ、乾きすぎないようにだよね。これで、はい、入れます。ちょっと粉少なかった。食べてもらおう。頭は一番長くしなきゃいけないから、ちょっと早めに入れましょう。ね、入ってます。入ってます。持って身がこう大丈夫ねっていうところまで待ちましょうね。高温でできるだけ揚げた方がいいような気がする。前低温でやったらあまりこんまくなくなったからね。キスの方はね、本当に美味しいよ。こうやってこうやるだけでね、用意ドンで。だってこれ火入れた時からですから、あっという間でしょ。何で？ああ、うまそうだね。もういいぐらいだね。これは頭が持ってた。だからキス店はもうこう開かれてる。キスは安かったら買っちゃいますよね。えいって。そう、必然的にこういう風にしないといけないから、大変なんねん。オッケね。もうちょうど粉が余ってるから、もうここに。全部はしないですよね。ちょっと美味しいかどうかわかんないんだよな。すっごい小ぶりで小持ちだってなってたから、まずこのぐらい買って、もうちょっと違う粉のせて、何で粉にして、ここ塩もあるからね。
だけど、でっかいシャモはこれでやるとちょっとダメだったような気がするんだよな。なかなか忘れちゃってます。もう頭はいいですよね。おー、うまそうだな。ひっくり返すと、こういう時は上の方にこう出た水がねカラッといきますからね。もうちょっとやってやろう。これ多分そっちの方が美味しいと思う。その間に下も入れて、はい、じゃあ次はこれでこちらを取りましょうかね。お、なんかピピってますね。どうなってますか。何かな。焼きが熱いからね、これね。足りんだよね。熱すぎるんだよな。これつけたら焼かなきゃダメなんだよな。あんま甘くないからこの間は残ったかなっていうね、悲しい悲しい思い出があります。重いね。あ、飛車もこのぐらいの大きさだとこれでちょうどいいんだよね。もうちょっといきましょう。ねえ、前も言ったけど飛車も大好き僕ね。一品を全部食えるからね。こんなうまいものはないね。はい、じゃあおじいちゃんのお茶を作り始めますか。ね。まずはカツオだね。カツカツをね、やっぱりね、ニンニクがね、やっぱり89歳にしては若い。にしては大丈夫。あ、もうシャモがいいぐらいですね。はい、じゃあおしまいにしましょうか。シャモくん、ほいほい。あ、いい感じ。ほら、いい感じ。ついになんか全部やっちゃったね。あげるのやめようかな。はい、あ、OK です。こっち側はこれ聞いてよかったね。 おじいちゃん来たかな。はい、まずこっちね。ほいほいね、キスがこうやって聞き張るといいじゃろ。うまそうだね。ほら、まゆうるさいよ。
はい、なんかいろいろと今日は乗っけちゃいますけど、朝作ったのはもうほとんどなのね。あともう一匹シシャモがあるな。シシャモ乗せちゃいましょうかね。うまそうだろ。ごめんだよ。はい、それでこうやってここら辺のね、お惣菜はもう箸休め。残すときはこういうの残してくれるし、またこれはまたうまかったですよね。ちょっと少なめにしてほしいというリクエストがあったんで、少なめにすることになりました。不思議だね、人間ってのは。よいしょ、これでいいじゃん。あとはシュルシュルですね。シュルシュル、よいしょ。シルはね、とにかくまずは肉をね、肉と卵を食べるようにしましょうね。で、葉っぱで、ニラだね。に、タケノコだ。ほら、十分だろ。うまそうじゃろ。これでおじいちゃんのご飯かな。ギューってしたらいいんでしょうね。あとヨーグルトとキャベツですね。ちょっとくたびれたんでこの辺で録画やめます。土曜日ですね、今日はね。もうビール飲みながらやろうかな。くたびれた。まあまあソフトがうまくできてきてるし、相変わらず悪夢は見るし、はっなんだろうね。人は狂気と正常の間に生きる。現実という悪魔と戦うためにだよ。哲学的やね。はい、じゃあ皆さんも家族みんなで食べる美味しい料理を作って食べようじゃありませんか。ちょっと後片付けあるね。僕一人で作ってるわけじゃないんですよね。では、バイ。